突然ですが、キス釣りをされている皆さん、越冬ギスを釣ることはできましたか？今年は冬と言いながらも寒暖差が激しく、釣りあぐねた方も多かったのではないでしょうか。そうだった方も、そうでなかった方も、ようやく待ちに待った春がやってきましたね。とは言っても、海の中はまだまだ冬の状態が多いですから、春キスの特徴をしっかりと押さえておかなければなかなか釣ることができません。そこで本日は冬の間栄養をたっぷりと蓄えた美味しいキスを釣り上げる方法を解説していきます。ということで本日の結論です。まだ遠投も必要。これから春のキス釣りを解説するにあたり、冬キスをおさらいしながら一緒に勉強していきましょう。それでは本日の目次です。冬キスのおさらい。春キスの特徴。キスの狙い方。キスを釣るためのタックル。動画の最後には特典パートとして今は幻となった青ギスの脚立釣りについて解説したいと思いますので最後までご覧ください。冬キスのおさらい。それでは春キスの前に冬キスからおさらいしていきましょう。まず魚が生息する上で重要な適水温はキスの場合15度から25度となっています。つまり15度以下になる低水温期は深場に落ちてしまうということですね。そしてキスは群れをなして行動する魚ですが、低水温期は動き回ることが少なく、その群れを探し当てることが困難であるため釣りにくいとされています。そしてその群れを探すために重要な方法は何だったか覚えていますか？その方法については冬キスで解説していますので、ぜひご覧になって復習してみてください。春キスの特徴。それでは春のキスにはどのような特徴があるのでしょうか？結論から言えば大型が釣れやすくなる時期になります。なぜなら体力と遊泳力のある大型のキスほど早いタイミングで深場から浅場に移動してくるからです。春といえばプランクトンの増殖が始まり、それまで静かだった海に活気が戻ってくる時期になります。そしてキスは晩春の頃から産卵が始まるとされていて、その産卵に向けて栄養を蓄えなければいけません。ですから大型の個体ほどいち早く浅場に入って好物の磯目やゴカイなどの捕食を始めるということですね。とは言いながら、それでもやはり夏のようにちょい投げというわけにはいかないところがこの釣りの難しいところです。キスの狙い方。では春のキスはどのように狙えばいいのでしょうか？まずは100メートル前後遠投したいというのが正直なところになります。なぜなら春先は近いところだとまだまだ水温が安定していないからです。この春先のキス釣りは水深が50センチ違うだけで反応が全く違うことが多いと言われています。ですから同じ場所に何度もキャストするのではなく、少しずつずらしながらキャストしていく必要があるということですね。いやいや先生、そんな100メートルも遠投できませんよという方もいらっしゃいますよね。そこでそういった方たちのためにも、そこまで遠投しなくても春キスが釣れる可能性がある場所をお伝えしたいと思います。まずは藻が生えているエリアを探してみましょう。特にアマモという種類の藻はシロギスの産卵場所で、多くのシロギスが回遊してくる場所です。もっともこのアマモに至っては察しのいい皆さんならお気づきですよね。そうです。シロギスのみならずアオリイカやクロダイなど多くの生物が産卵場所として集まってくる場所です。さしずめ海の楽園といったところですが、我々釣り人にとっても同じで、片やエギング、片やチニングと様々な釣り人が一堂に会することになります。それだけに熾烈な場所取り合戦が始まってしまうということです。とてもじゃないけど、そんな場所取り合戦になんか参加したくないという方のために他の場所も紹介しますね。次に探してみる場所は駆け上がりになっている場所です。わかりやすいところだと港で船の通り道になっているミオ筋と呼ばれるところを狙ってみてください。このミオ筋は他の場所と比べて深くえぐれているので、シロギスが住みやすい場所になっています。
そして最後にお伝えする場所は河口部が閉じた小川の周辺です。河口部が閉じた小川の周辺の海中では、小川の水が伏流水となって湧き出ている可能性があります。つまり伏流水周辺には磯目などの生物が集まりやすく、必然的にそれを餌とするシロギスも集まりやすくなるということです。とは言っても、なかなか理想の場所は見つかりにくいですから、結局のところ遠投することが一番釣れる可能性は高くなります。キスを釣るためのタックル。では、どのようなタックルを用意すればいいのでしょうか。それは、遠投できるシロギス用のタックルを用意してください。と言いたいところですが、安心してください。他のタックルでも十分流用することは可能です。ここでは他のタックルでどの程度遠投できるか大体の目安をお伝えします。まずは冬の時期に狙っている方も多いと思われるメバリングタックルです。このタックルバランスは最も飛距離が出なくて、おおむね30メートル前後といったところでしょう。ですから、そこまで遠投の必要がない校内のミオ筋を狙う際に使ってみてください。次はエギングタックルです。このエギングタックルは最も汎用性が高く、どんな釣り物にも対応します。ただ、飛距離という面では60メートル前後くらいになるので、河口付近の駆け上がりを狙ったりするのにちょうどいいでしょう。最後はシーバスタックルです。このシーバスタックルだと100メートル前後のポイントを狙うことができます。もっともこの春先はバチ抜けのハイシーズンですから、なかなかシロギスを狙おうという人は少ないかもしれません。ですが、時間を変えるだけでどちらも狙うことができる可能性がありますし、シーバスだけを狙うのはもったいないので挑戦してみることをお勧めします。そして、キス釣りの仕掛けにはいろいろな長さがあって、選び方に困ったことがある方も多いのではないでしょうか。ここでお伝えすることはもちろん絶対ではありませんが、一つの目安としてお聞きいただければと思います。それは竿の長さ引く1メートルくらいの仕掛けを選ぶと扱いやすいということです。例を挙げると、シーバスタックルの長さは3メートル前後のものを使っている方が多いと思いますので、約2メートルの仕掛けが扱いやすいということになります。そしてもう一つ迷うところといえば、天秤ではないでしょうか。なので、天秤の種類と特徴を簡単に説明していきたいと思います。まず一つ目は固定式の天秤です。この天秤のメリットは、キャスト時に重心の位置が変わらないので遠投性が高く、さらに重りが固定されているので仕掛けが絡まりにくいことが挙げられます。逆にデメリットとして重りが固定されているので食い込みの悪さがありますが、天秤アームの反動を使って自動的に合わせになるなどデメリットを消してくれる形状のものもあるので、使っている方が最も多い天秤です。そしてもう一つご紹介する天秤は誘導式天秤です。誘導式のメリットは、重りがライン上で自由に動く仕掛けなので食い込みが良く、当たりをダイレクトに感じることができます。デメリットとしては、天秤の反動がないので合わせが必要であることと、飛行姿勢が不安定になりやすく飛距離が出にくいことです。それぞれに一長一短がありますから、ご自身の釣りスタイルに合わせて仕掛けを選んでみてはいかがでしょうか。今回のまとめです。春のキスは餌となる生物の活動が活発になるにつれて浅場に移動してきます。しかし、まだまだ水温が安定していないのも事実です。ですから、安定して釣るためにはある程度の遠投が必要になってきます。もちろん一番は専用のタックルを揃えることですが、ちょうどこの時期にバチ抜けシーズンを迎えるシーバスタックルを流用することで遠くのポイントを狙うことができます。せっかくですからシーバスのみならず、とても美味しいシロギスも狙ってみてはいかがでしょうか。それでは得点パートです。まず皆さんは青ギスという魚をご存知でしょうか。青ギスはスズキ目キス科に属するキスで、見た目がよく似ているシロギスとの大きな違いは、背びれに黒いゴマのような斑紋が広がることです。かつて東京湾で高度経済成長期までよく見られたキスですが、
干潟の埋め立てとともに数を減らして、1976年の捕獲令を最後に姿を消したと言われています。そしてその青ギスを釣るための方法が、沖合に脚立を立てて、その脚立の上から青ギスを狙うという方法です。青ギスは他のキスと比べて一段と警戒心が強く、人が海岸を歩く音でさえ逃げ出したと言われています。そのため沖合まで船で送ってもらって、脚立を立ててその場で動かず狙っていたというわけですね。ただ味は白ギスの方が若干美味しかったようですし、絶滅危惧種にも指定されているので、もし万が一釣れたとしても必ずリリースしてあげましょう。今回の授業は以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。高評価やチャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。また次回の動画でお会いしましょう。